冬の雪国でも汗をかける特訓です。やべえ代謝やべえ代謝やばいよ代謝やばい。いやでもね、雪のとね、まあ雪国だよね、まあ、雪国ってさ、こう雪の上歩いたりとかすると意外とね、動くんだよ、体が。で、なんかすごい寒いって思うけど、今部屋の中とかにこう急に入ったりとかするとすっごい暑い、で、めっちゃ汗かいてる僕、代謝いいんですよ。だから、油断してるとすぐ痩せちゃうんです。はい、ということで今日は、もうこれだけは絶対にみんなやってるよ、でも、みんな勝てない人はやってないよねっていうところがありまして。え？なになに？あー、わざとらしいね。内容知ってるのにわざとらしいね。これです、これ。サワンです、サワン。あおって言ってるだけじゃん。なんか来んの？来ない。おって言って。もう知ってるから。そうか、そうか。今回は僕、フリーハンド。皆さん、フリーハンドって聞いたことあると思うんですけど、まあ、左手を使いましょうなり、フリーハンドを使いましょうなり、フリーハンドを使うって何ですかっていう話なんですけど、そもそもね、はい、これをちょっと今からちょっと台の方で説明していこうかなと思います。はいはい、台に月リンコ、なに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 、はい、ということで、まあ、フリーハンドの重要性っていう部分なんですよね、今回の動画というのは。まあ、結構、こう、打つときに、フリーハンドを何も意識せずに打つ人が多くて、こう、打っているときに、まあ、体に近かったりとかすると、ラケットって止まりやすいんですよね。振り切れない状態が続く。フリーハンドが下がっちゃったら、実はこれね、フリーハンドが下がると右のこのラケットを持ってる方も下がるんですよ。気づいたらやってると分かるんですけど、こういう動きって絶対できないんですよ。やってると体傾くじゃないですか、うん、この体の傾きをなくしたいんですよ。基本的に打つときは基本的にはこの体勢、まっすぐな状態を保って打ちたいんで、やっぱラケットがまっすぐ動かないとまっすぐ取れないんですよね、体勢をね。なんで左手っていうのはすごい重要で、じゃないとうまくこう体がぶれてしまうような感じになってしまって、使わなかったら、だからうまくこう使うとぶれないような感じで打てるんで、戻りも速くなったり動きが速くなったりとか、ボールのスピードもね上がったり回転量も上がったりするんで、これをうまく使ってみるといいかなと思います。じゃあ教えてください。はい、まあ、そもそもなんでフリーハンドって使うのかっていうと、あなたたち普段歩くときって両手使いますよ、両足使いますよ。こうやって歩く人いないじゃないですか。カバン持ってたりとかするとまた別かもしれないですけど、イメージ的にはこういうイメージです。例えばじゃあ平均台の上とか綱渡りしてる人の動きって絶対両手こう出すはずです。こうやって歩く人絶対いないです、バランス崩れます。それを踏まえるとやっぱ両手でこうバランス取ってあげた方がいいですし、同じ動きをするからうまくバランス取れますよと。イメージ的にはそういう感じなんで、じゃあ卓球に例えるとどうなのって言ったら、かの有名なマローン選手とか、マローン選手って左手どうなってますか、ね、指ピンってなってる、そうこういう感じでしょ、でこういう感じで打ってる、これって左手にちゃんと意識があるからこういう状況になってる。なかったら多分こういう状況だから絶対に打てないですよ。ブレるからボールポーンってどっか飛んでんちゃったりとかするんですよね、はい、必ず中国選手って左手上がってます、うん、見てみてください。上がってない人で卓球強い人って多分そうそういないんですよ、うん、片手だけでやるとか何も意識せずにやるっていう人はいないはずなんです。この意識があるからこそボールが安定して入っていくような感じになります、うん、では、じゃあまずちょっと検証というかちょっとエヒにやってもらおうかなと思います。はいはいはい、ということでちょっとエヒにやってもらうんですけど、はい、
の見た感じですごい分かる。僕がやっちゃうとちょっとねわざとらしく感じてしまう可能性があるのでちょっとぜひやってもらうと思うんですけど、もう今ちょっと手を腰に置いてみてください。左手だけです。左手だけ、はい、左手だけ でその状態でちょっと後ろからちょっと強いボールってちょっとこれ試してみてください。絶対そうなるはずです。これを
まく皆さん使ってみてはいかがかなと思います。フリーハンドの重要性、僕はこれまでいろんなこと、右手の感覚のことをすごい言ってきたんですけど、これに関しては一番重要だと思っています。左手が一番重要なのに今までなぜか、それはこれを教えてしまうとみんなができちゃうちょっと怖いっすよでも左手ってすごい重要、てかフリーハンド左手だし、左利きの人だったら右手だし、これうまく使えればもっといいボール、安定したボール絶対打てると思います。なんかちょっとレッスンみたいになっちゃっていいね、はい、皆さんぜひこれ試してはいかがでしょうか。必ずいいボールが打てるようになると思います。それでは次回の動画をお楽しみに。 See you again.